レンジ、ジュニアアスリートのためのトレーニング。62プログラムモデル、球技系投げる。ここでは野球、バレーボール、バドミントンなどに見られる投げる打つ動作のパフォーマンスを高めるプログラムを紹介します。30秒から60秒間の休息を入れながら連続して行ってみましょう。スタート。ランジ。左右交互に10回から20回、膝が内側に入らないようにしましょう。ターンジャンプ。左右交互に6回から10回、体の軸を意識しましょう。レッグトス。6回から10回、できるだけ高い位置でキャッチできるようにしましょう。バランスボール、エルボースイング。左右それぞれ10回から20回、バランスが崩れないように意識しましょう。バランスボール、トランクツイスト。左右交互に10回から20回、バランスボールが大きく転がらないように意識しましょう。バランスボール、シットアップスロー。10回、体を起こしていくのと同時にボールを投げましょう。ジャンピングスロー。6回から10回、空中でバランスを崩さないようにしながら体全体を使って投げましょう。
フィニッシュ。余裕があれば2セットから3セットを行ってみよう。